外交は慎重を要する困難な職務だ。待つしかない。艦長。シールドを上げろ。待て。艦長。先に戦力を分析しろ。ディスラプター52、光子魚雷格納庫27、主要および補助移送シールド。無敵の戦艦だ。呼びかけてます。スクリーンへ。エンタープライズ、こちらはレムスのボーバード・シミターだ。シンゾン長官、あえて光栄。シンゾンではない、私は副長官だ。今転送座標を送っている。相性がないな。上陸艦は転送室へ。暗がりに呼び出してすまない。光は苦手でね。シンゾン長官か。ピカード艦長だ。ジャン・リュック・ピカード。もっと背が高いと思っていた。残念だよ。格殺でもスキャンしていいぞ、データ少佐。あなたも私の予想とは違う。ほう、地球人だ。なぜ我々をここに呼んだ？長官。地球人の女を見たのは初めてだ。母は地球人じゃないわ。ベタゾイド人だろう。ディアナ・トロイ。テレパシー能力を持つ船のカウンセラー。それは知っていたが、まさかこれほど美しい女性とは。我々のことをよく知っているらしいな。その通りだ、ライカー中佐。紙に触れてもいいか。このロミラスへは非常に重要な任務だと言われてきている。惑星連邦の代表である我々に伝えることがあるなら、今すぐその要件を言ってほしい。そうだ、失礼した。艦長、話したいことは山ほどある。その話とは何か、ぜひとも聞かせてくれ。統合だよ、艦長。我々の間に立ちはだかる邪魔な壁を打ち崩したい。私は君たちと同じことを望んでいる。平和だよ。お互いの平和だ。確かにそうすぐには信じがたい話だろうな。だが無視もできん。平和への希望を捨てるのはあまりに惜しい。そうじゃないか。そうだ。ではこの話し合いに希望の光を与えるとしよう。コンピューター照明をレベル4に。私は幼い頃、奇妙な病に侵された。
音に対して非常に過敏になり、ささやき声さえも苦痛になった。誰にもなすすべはなく、最後に連れて行かれた地球の病を知る医者にやっと診断を下された。その病名はシャラフト症候群。知ってるかね。知ってる。非常に稀な病気だ。しかも遺伝性の。一族の男は全員が侵されている。幸い今は完治し、君の耳と同じように聞こえる。艦長、目も君と同じように見えるし、感覚も君と全て同じだ。というより君と全く同じように感じるという。